はい、ああ、ワウチね。見えないかな。ほら、なんかおかしな連結してるよ。ほら。正しいね。ね、いい6点と4点。貴重ですね。どうしても背が高い。壁がね。本当に長いな。削って849ミリにして新品の車輪と同じ形状にします。
ぱ持ち上げるよな。ドッグレースや、ドッグ。